ですが、もしかしたらこの穴から手出してくるかもしれないので、今皆さんがいる場所からは前出ないようにお願いします。頑張ります。はい、じゃあ行きます。はい、皆さんに今見ていただいているのはご存知の通り、スナネコ、男の子のシャリフ君というワン。はい、こう見えてですね、スナネコも肉食動物なので、食べているものは、今揚げているものが生の鶏肉、あとお家に帰った後は馬肉、ひよこ、マウス、骨ごとバリバリと食べています。可愛らしい顔していますが、れっきとした牙が鋭い肉食獣になっています。そんなですね、スナネコ、名前の通り砂がある場所、砂漠に住んでいる動物なので、体の毛色が砂に隠れるようにちょっと薄い茶色をしているのが特徴です。これ保護色といって、他の大きな猛獣などに襲われてしまうと、スナネコでもひとたまりもないので、天敵から身を守るために砂と同じような同系色の色になっています。またスナネコたち砂漠に住んでいるので、この展示場の中にはお水が置いてありません。というのも、今食べているこういうお肉から水分を取れるような体の仕組みになっています。はい、最後、スナネコたちもこうやってですね、おやつ食べた後は自分の前足を舐めてきれいにする行動、グルーミングという行動をとります。とてもですね、ないです、可愛らしいので、ぜひ見てみてください。はい、シャリフ君は今日のおやつは終わりです。ごちそうさましてください。ありがとうございました。はい、それでは